それでは第79回中央幹事会を始めさせていただきます。最初に山口代表からご挨拶お願いします。おはようございます。おはようございます。今日午後、遠山清彦さんが繰り上げ当選の確定をいたします。ぜひ新しい戦力として我々も遠山さんと共に活躍の場を作り出すことに頑張りたいと思いますので、ご報告させていただきます。それから先般の党首討論であるときは今の内閣が言えば機能不全に陥っている、国民の期待は失望に変わったということで失望内閣ということを申し上げました。これは問いも直さず、二大政党が国民の民意を十分に受け止めきれないという状況に陥っておりまして、またそういう第三の力、政治勢力を求める国民の声は日増しに増えている、こういう現状だろうと思います。昨今新党を作るという動きも出てきておりますが、これもまたその国民の第三の力として民意を受け止めようという流れの一環だろうと思います。私ども公明党はまさにその第三の勢力として、一つ目線をが違うということを申し上げたいと思います。政界再編を目指すものではもちろんありません。我々としてはこの国民の声、国民の生活、仕事、この現状でこれを変えてほしい、そういう国民の声をしっかりと受け止めるということが我々の目指すべきところであります。そしてチーム3000、これが国政、また地方の政治を含めて政策を実現する力を持っているということが我々の現場持ち味でもあります。これからもこの有権者に対してそうした力が必要である、そして国政だけでは反映されきれない、そうした民意も受け止めながらこのチームとして政策実現を図っていくと、この点をぜひともしっかり現場で訴えていきたいと思っておりますので、まさにそれこそがその第三の勢力で求められる力だと確信をいたしております。どうぞその点を踏まえて頑張ってまいりたいと思います。よろしくお願いいたします。以上です。